バスト寸前じゃん。あれはがせんのかじゃないの。なんかお金今日何聞いたの見たらお金貸しに来る。そうなんです。バッテリー入れてきて。スマイルスマイル。おでこアップ。おでこアップだよ。さんこれやばいよこれ。あらあら。こっちだとあら。マジでバイクのタイヤ。バイクのタイヤみたいな。バイクのエイポーツさんが。あ、そうなんですか。
方に。